崎2に来ています。今日は、パートナーとしましてウコンプロンとあけみちゃんです。よろしくお願いします。頑張りましょう。これで始めていきます。運賃がね、50弱あると思うんで、ちょっと長かったですのでね、初めの一層のことしてすぐ自分のカウンター合ってるかどうか確かめて、そこから5から10号で、分かる人は始めてみてください。ちょっと取るの初めの一層だけね、書いてください。まあまあ引いとる。僕の中では今日一番。
あんまりでかなかったわ。ポンポロが釣りました。イエーイ。あげみちゃんが来ました。来ました。イエーイ、おめでとうございます。おめでとうございます。来たよ。そこから5、6メーターぐらいだよ。カウンター押せないから、そこから糸で見て 5メーターぐらい上がった時を見てる。白いやつが1メーターやから。
う危ね。絶好調。そうなんですか。明日は雨だから3分ぐらいあキャンセル。まあまあ。やりました。おめでとうございます。爆鳥です。オリンピック選手を育てるコーチですよ。あ、そうなんですか。すごいですね。僕は何も考えない。右近さんがそうやから。ああ、すいません、ありがとうございます。フェイスブックかなんかで右近さんがテニスやってるって知って、あなんかすごい人なんやな。あ、本当すごいですよ。釣りもすごいですけどね。今日はあ
か僕にはちっちゃいのしか釣れへんリリースします。いや深いとこからスローでゆっくり巻き上げとったんです。ほんならグーッとおダブルおまあまあでかいおでかいダブルイエーイおめでとうございます